チェリーです。今回はこちら、彼女お借りします桜沢トミちゃんのフィギュアががっつり出てきたいうことで、もこっと入手してきました。どこで入手したかっていうのはまあさしてくださいよ。これ箱めちゃめちゃええ感じじゃない？なんか箱自体がもうほんまにオブジェというか、飾ってくださいって言わんばかりのねデザインになってますけど、中身はどんなもんやっちゅうことでね、国王と一緒にきっちりね根こそぎ見ていこうかと思います。チェリーです。それじゃあすみちゃんぐっちり見ていきましょうか。顔から見てください。ちょっと影になって見にくいかな。あれだいぶ暗めになってるかもしれんけど、眉毛もねぶっといですよ、しっかり。なんか筆で塗りましたいうぐらいねきっちり太めに作られてる。ほんですみちゃんの特徴であるこのなんていうかな、恥ずかしがったような顔というかおどおどした感じね、いいでしょう。全体的に見ていくと多少の汚れというか、傷みたいなんは目立つほどではないんやけどね、ちょこちょこあるんですけど、なんかシワとかすごくない？ねえ、この服のシワ俺結構ビビりましたよ。これ出せんねんやみたいな。じっくり見て。よくないこれ。髪の毛のね三つ編みかなこれ。結構細かくねやられてて、すごいいい感じ。色味も上から下にかけてグラデーションになっててね、ええ感じですぜ。髪の毛もやっぱちゃんと遊んでるしね。方向もガチャガチャガチャっとなってて、無造作な感じがいいかなと。ほんじゃスカートあたり見ていきましょうか。色味はねだいぶダークな感じですけど、ほんまに綺麗。ほんで白のラインがねやっぱねガチャガチャガチャっとなってるかな。後ろの方はめっちゃ気になるけど、前はカバン持ってるからあんまり気にはならんかな。でこのカバンがかなり稼働するんですよね。すごいね。ほら見た。こんな感じで思いっきり握り込んでるからカバン自体が取れることはないんですけど、こうあんまりぐにゃぐにゃやるとねパキー折れたら怖いから、このまんまにしとった方がいいかなと。でこの足ですよね、素晴らしい。細身なんですけどね、やっぱ綺麗。スレンダーボディって感じよな。もうちょい俺はね肉付き欲しいかなと思うんですけど、これはこれでねソックスがやっぱエロさを引き立ててくれてる感じやね。いいね。
ソックスの奥に隠れてんのはやっぱりおパンティ。真っ白のおパンティ履いてますよ。これはもう特別大サービスで今回活かしていただきます。これ分解できるタイプになってて、こんな感じ。ベローン出てきました。こういう風になってます。すっごいですよ。もうこのまま飾っちゃったらいいわけ。逆にね、トゥミちゃんとか言うて、ボーンガラスケース入れたりましょうよ、このまんま。なかなかこれで入れてる人おらんぞ。入れるわけあらへんがなっちゅう話やわな。で、台座は至ってシンプルで、靴履いてますね。ローファーかな。この膝のくぼみとかね、しっかり影になってて、いい感じに見えますよね。どうでしょう、この後ろ姿とか。あ、これいいね。これ、すごい。いい感じのシワ入ってる。こう服にね、ズボーン入れ込んでるんでしょうね。あらららら、こんなこと再現してくれんの？ここはなかなか高評価ですよ。あ、上めっちゃ綺麗。あら、すごい。ピカーンなってる。まあ全体的に見たいうことでね、舐め回すようにねっとり見ていきましょうか。いいなぁ。いや、だいぶ良くない？この、内股な持ち方。内股じゃないんやけどね。こう、入れ込んだ感じの持ち方ね。すみちゃんっぽい。あ、でも足もやっぱ内股なってますね、しっかり。ふくらはぎええな。ぽっくりしてる。ポクーっといってるでしょ。後ろがやっぱり綺麗かな。後ろ向きで置くことはないと思いますけど、後ろ姿めっちゃ好み。うわー、いいね、やっぱスカート。いや、スカートいいな。このなんか、入れ込んでる感もまたいいかも。この入れてる姿がまた新鮮で、好みなんかもしれんな。かのかにもなんか、ね、どうせやったら全員集めてもいいかなって思うんですけど、ちょっとね、もうそんなんしだしたら、キリないでしょ。ちょっと最後、耳見ましょうか。あらら、すみちゃんの耳こんな感じになってんねや。可愛らしい。あ、こっちは隠れてんねんな。いいね。いや、ほんま、すみちゃんなかなかね、想像以上にいい出来栄えになっておりました。はい、いかがでしたでしょうか？今回、すみちゃん開けましたけど、めちゃめちゃ良かったですね。こりゃ可愛いわ。もし興味のある方はね、もうゲームセンターにあるかわかんないですけど、メルカリとか多分あると思いますんで、ゲットしてみてください。それではまた次回お会いしましょう。バイバイ。